グッドイブニングジャパニーズプレイヤー、どうせゴールデンウィークで麻雀とか一日中やってあれでしょ、夜になってなんか酒飲んでウィーみたいな、寝れないみたいな寝れないのはよくわからないけどね。今日あれでしょ、前の来電放送見た人いらっしゃいます？今日マイクの声ちゃんと鮮明でしょ。こないだとあのまたあっちの集音マイクでやるときはあるかもしれないけど、いつもの鉄拳放送の時のマイクに戻しました。こっちの方がね、ちゃんと声が聞こえていい。いや普段は別に放送してるときどういう風に聞こえてるかなんて確認してないんだけど、こないだの放送終わってからちゃんとマイク取れてるかなと思ってみんな聞き直したら、全然俺がボソボソ喋ってるっていう、なんか奥手の男子みたいな、装飾系男子でちょっと緊張して、なんか初めて飲みに行ったんだけどこの人何言ってんだか分かんないみたいな感じの男の人みたいな感じになってたからね。誰、ライドスキー、ライダースカイ、旅行中、何、韓国プレイヤー、ああいうコリアプレイヤー、日本来てんの。まあいいや、鉄道さんとか来ないですけど、ライデン行きましょうか、そろそろ。頑張ります。この間3面のボスでやられちゃったんでね。あれ、音全然聞こえないんだけど。ゲームの音出てる？すごいちっちゃいけど出てる？いや、ちっちゃすぎね。ゲームの音出てるかな？俺に全然聞こえないんだけど、これ。またやったよ、これ。ふざけんなよ。絶対泳がせるっつってたのに。これさ、ミサイルでよくね？このゲーム。最近ミサイルじゃねえのかって思ってた。ライデンのいいところはですね、なんだろうえ、ライデンって別にこれアーケードで縦画面だったっけ。ライデンってさ、これ横画面なんじゃなかったっけ、あの昔の筐体で。だから横スクロールするとかじゃない？そんなことはない。なんで俺一面で青になっちゃうんだろうな。韓国人で軍人じゃねえか。あっ、最低だわこれ。全然上手くなってないんだけど。まあね、韓国といえば2位か黒黒かだから怒られるんだけどそんなこと言ったら絶対怒られるんだけど光と闇みたいな感じのね。日本はっていうか韓国ってゴールデンウィークとかあんの？わざわざ日本のこのゴールデンウィークで休みが固まってて飛行機とか高いでしょ。わざわざそんな飛行機の値段の高い時期に来なくてもいいの？絶対これ泳がせる。ゲームの音を上げたい。やっぱ鉄拳の筐体のボリュームと家のこのこれでやる基板のボリュームは全然違うんだね。音が全然聞こえない。ただ俺の声は聞こえるはず。今日はそこだけはしっかりやった。やっぱ赤だな。ライデンは赤だよ本当に。赤大好き。ただボスは厳しくなんだよなこれ。
やべやべ、こいつ絶対やばい、やばいことになる。硬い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 。ほら、今日ボム使わないでクリアできてる。俺はこのボスを倒してゲームの音量を上げるんだ。よし、ゲームの音量上がったでしょ。ゲームの音量も上がりの、ていうかゲームの音聞こえてる？そもそも2位のファンですけども、クロクロカップでクロクロさんも知りました。うゆー、カンサムにだ。そりゃね、俺もケンタッキーと一緒にキムチ食べちゃう。マジウケんのが、昔セイントが来た時にさ、セイントたちと焼肉行ったんだけど、日本の焼肉屋のキムチ食べさせたら、なんだよこれみたいな、日本のキムチクソうめえよとか言ってすげえウケたんだけど韓国のキムチよりうめえよこのキムチとか言って何かいけない粉でも入ってたんですかね。鉄拳放送するたびにね、ちょっとずつ韓国語を覚えてきててね、俺が覚えた鉄拳2位が来 て覚えた韓国語はね、まあ当たり前のアニョハセヨとカハサムニだと、オッパチャルじゃよ。オッパチャルじゃよ。オッパが お兄さんね。あと、なんか、日本の何々を計算するとかの、計算、あ、これやられる。計算と、計算っていう意味合いは同じなんだって。計算を、計算機とかは計算なんだよ。計算機。木じゃねえのか。数学を計算するとかの計算は計算なんだって。あ、やべえ、 あれ早く取んないと終わっちゃう終わっちゃう終わっちゃう。オッケー。何これ今日調子よくね。4面のボス見えた。計算、あとね、選択は違ったかな。計算は一緒っつった。これ俺の放送始まって以来のライデン最強。あと1個赤取れば最強になれるんだけど、最強になるんじゃないこれ。今日いかにね、もうこの最強でどんだけいける。ライデンってこれランクないんじゃなかったっけ。ライデンってだから1回最強になっちゃうと、もう結構そこでいかに死なないで進めるかどうかな。あ、最強来た。ふざけんなよマジで。見えなかった。完全にやられた。復活できる気がしねえ。やべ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 、倒さないとやばいって。硬いって。ほらー、俺二面のボスとこの間青で戦ったから。青取っちゃった。言ってるそばから青取っちゃったよ。で今ミサイルだったのに。これ今日も三面のボスで、センキューウォッチングだわ。
走る。ホーミングのレベル1だから頼りなさ。遅いんだわ。無理だよこれ、2面のボス青で戦うのは無理だよ。横から当たってくるからさ、このこうやつらが。ボム使ってこう、本当にボム5個もあるから。まあ、あの設定でね、5期設定かなで始めてるから、まあまあまあこれでチャラですよ、いわば。もう発狂モードの斜め打ちしてきたらすぐボム打つから、決めボム打つ。ライデンは決めボム、ほんと無敵になれないからさ。あ、これね。いや、お前決めろよマジで。これボムのね、ブニュブニュブニュってなってる時でもね死ぬんだよこのゲームは。あ、はいはいはい、発狂が早い。やっつけてよ、まだ。硬えよ。硬いから。嘘でしょ、こんな硬いの。やべやべ、決めボムするっつってんのに。いや俺使いたくない、ほんとに。硬すぎねえか。うん、よし。何、ライダースカイめちゃくちゃ日本語うまいね。日本語勉強生か。主にマムリエ鉄拳マシーンだから、何なんだ2位は。ほんと9時間もぶっ続けて内戦して勝ち越してんじゃねえよ。普通ポワーってなって、なんかもう、あー、もうなんかどうでもいいみたいな感じの適当に技振り出すんだけど疲れてくる。全くそんなことがなかった。適当に長山爆風とか適当に長中近景とか振り出すと思ったら全然真面目にやってた。3面で青はさすがにね、マゾだから。前回と全く同じような放送してるんだけど。3面で青、3面を青で進んでるんだね、ほんと。マゾかアスペかじゃないとできない。あ、この面はほんとに赤だから、赤じゃないと無理。え、あえて上級者は青なのか。まあまあまあ鉄拳やりたいよね。ちょっとあと3週間待ってよ。3週間したらさすがに俺も家で鉄拳の放送するから。じゃあ赤にしよう、赤にしよう、赤にしよう。無理無理、青は無理。赤取りに行ったらしいですね。オッケー。やべやべやべ、違う今いろいろあったんだよ。今線が抜けた。ちょっと3面のボスにはさすがに行きたい。今日もう一回やっちゃおうかな。なんで青飛んだよこれ。もういいよ。やべやべ、もう決めボム。ダメ、三面は黙っちゃう。あー、やられたマジ。これもう一回やりてー。ドドンパチ王女を持ってるんですよ、基盤。だけど、あっちはね、
あります。そのうち、あ、ごめん、ドドンパチ大王女はない。ドドンパチはある。あと決意もある。シューティングはまあちょっと自信ある。ケイブシューね、ケイブシューは自信あるんで。これエイリアンプレデターか。なんかライデン俺下手すぎるんだけど本当に。エイリアンプレデターはいけるけどな。いやちょっと3面のボスクリアしてんな今日は。なんか行くか。悔しいな。でもいや、ちょっと待って、ね、頑張ります。韓国にも韓国生が何人いるんだよ。韓国にもドドンパチとかケイブシューは移植されてるんだ。移植っていうか輸入されてるんだ。じゃあ、ね、いつもこれで青取るから気をつけて。ケイブシュー知ってるんだね。ケイブシューと最強のガンバードとかあそこら辺はめちゃくちゃ当時やってたんだけど、ただ スコアは狙ってないですけどね。クリアラーでした。キメボムとかで最強のさ弾が、まあ最強弾って言うんだけど、弾が速いんだわ。速いんだけど、まああのパターン化してるから そのすげえ速い弾を避けてると結構気持ちいいんだよね。避けてる感が。ケイブシューとは違う避けてる感があって、鉄拳のあの鉄拳セブンの家庭用とかどうなんのかね。またタッグ2の時みたいに韓国と戦うオンラインがマッチングするとかあるのかな。うわなんだよこれ、ふざけんなよマジで。なんで青になんだよあの。何ライデンのプロたちはどうやってアイテム取ってんの本当に。あぶれ。でもなんか一面のボス青の方が倒しやすいような気がしてきたな青取りすぎて。
青でいくか。もう青信者になってる。あ、韓国にも何スコアラーいるんだ。まあ、あのシューティングのスコアの世界はコアですからね。俺なんかあの昔別にシューティングってクリアできればいいやとか思ってたんだけど、自分が通ってた地元のゲーセンのゲーセンがすごいスコアで有名なゲーセンでさ、普通になんかボム使ってクリアしてたら怒られたから。昔ゲームやっててゲーセンで怒られ知らない人から怒られる時代だからね。鉄拳3の時代もあのお前何そんな基本コンボばっか使ってるんだよって怒られたから。あとね、鉄拳3の時代って今の鉄拳のプレイヤーは知らないかもしれないけど、バックダッシュしたら怒られたから日本は。でもあのいわゆる有名なチャンイクス来日無敗伝説の時から、いやそんななんか侍みたいなことやっててもダメなんだっていうガチ思考が生まれたんで、あの事件は事件でしたけど、それまで本当に鉄拳3とかで対戦してるとバックダッシュするとそういうなんか逃げプレイはお断りだからみたいなこと俺知らない人っていうかみんな言われてたからね。それザ・プレイステーションのマンジー島っていう攻略軍団があったんだけど、そこがまあなんで何に当たったんだ今マンジ島。そこの人たちがなんかそういう風潮、まあその時はその時でそれが当たり前の、そういうこと言ってても当たり前にしか思えなかったけど、今考えるとすごいなっていう感じではある。アイテム取るのが上手くなった。やべやべやべ、これさ当たり判定でかすぎるだろこの時期の。なんで後ろから出てくんだこいつ。倒さないと後ろから来ちゃうんだ。あべ、ボム消えちゃうって。ライデンの時期の当たり判定もう見たまんまだからね。あっ今当たってた。見たまんまっていうか頭すり抜けてた。やばい、あいつ何戻ってくるもしかして。戻ってきて、やべやべやべ、難しいこのゲーム本当に。こんなに難しいと思わなかった。めちゃくちゃディフィカルトなんだ。無理だわ。こっちのレベルも上がんなければ敵のレベルも下がんねえわ本当に。これ3面もいけないよ今回。やべえ、偶然ちょっとボムつけ。当たりにくんなよあいつ。このゲーム難しいんだけど本当に。
バッチのタイミングで今青になりやがってさ。ダメだこれ、2面で全滅だわ。今2回もやってんの。いや、ライデンちょっと放送していこう。ライデンクリアしたよマジ。ちょっと待って、ね、チューティングやってる時ね、なかなかチラッチラッとかしかね、コメント見れないから、見たことのない女の子プレイヤーが、あれなんかゲーセンにいるぞみたいな時の、チラッっていう、そういうチラしか見れないから、ルリさんコメントするのちょっとやめてもらえる？チラッとしか見れない。俺最初ルリさん見たの2016年のテイネキャッツアイでやったクロクロハイだったけど、その時チラッて見たけど、っていうかもうその時から手伝ってた。え？手伝ってない？手伝って、あ、コスプレしてたような気がするな。それがなんかなんかたまに、最近ちょっと調子に乗ってきたのが、俺にタメ語聞いてるとか言うよね。なんでこぼれもルリさんも急に俺にタメ語になるのかな。でもちょっとタメ語の率が多いのはルリさんの方かなと思うんだけど。あれふざけてるの。あ、やばいやばい、ごめんごめん。あれ、あれ爆発しないの。決めもん決めもん。やばいやばいやばい。さっきより進んでねえじゃねえかよこれ。よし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 。これ何？やべえ、壊すとちょっと、ボスを倒しても、ライデンちょっとね、ライデンを舐めてるとね、このボスと、トゥールールールーみたいな2面から3面に行く間で敵が攻撃してくるね。男のゲームだから気をつけた方がいいよ。あー、最初から手伝ってました。はぁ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 。そう、そうそう、まんじとうはね、店みたいなね、店攻略みたいな、まあ、もう全然、いや、もちろん説明されなくても、僕も当時の鉄拳1ロケテスト世代なんで、知ってます、ちょっと知ってます、そこを押してく。あ、ちょっとダメ、3面はね、もう3面常に忙しいから、絶対コメントなんか見れないから、チラって、あ、でもさっきより進めるかな。こないだやった雷電放送の3面のボスまで行ってたのが一番進んでるじゃねえかな。どんどん進めなくなってる。もしかして相手のことを知りすぎちゃって、深く考えすぎちゃって負けちゃうパターン、中級者のパターンってありますね。あっ、このゲームさ、本当に。あっ、やべ、もう。なんだよ、これ。絶対進めだよ、本当に。もう、サクマドロップスの関西取り上げられた。あ、やべやべ。あっ、サクマドロップスの話、ホタルの墓の話だ、しようと思ったんだけど、妹の名前が出てこねえや。なんだっけあれ、節子か。節子、それ、おはじきやない。薩摩ドロップ、あれ、いいんじゃん。逆じゃん。なんだっけ。おはじきやない、薩摩ドロップ。じゃあ、節子は、ドロップを舐めたかったから、あ、そうだ、おはじき、違う、薩摩ドロップやない、おはじきや。節子でいいんだっけ。サクマドロップか。やめろよ今、失神なんだから。コメントとかチラチラ読めねえんだからさ、この
チラチラ見てなんかちょっと自己顕示欲満足させる女やめてもらえる？ルリさん、あの男こっち見てるわみたいな、くーくだらない自己顕示欲を持ってお持ちでやばい、やられるやられるやくだらねえこと言わせんなよ本当に。なんだよ、3面のボスまで行けなくなっちゃった本当に。そんな感じでちょっとライデンもうちょい練習したいと思います。今日は中央マイクじゃなくていつもの鉄拳のマイクで部屋でやりました。うちの鳥静かだったんだけど寝てるわ。 Thank you watching today streaming finish。 じゃあね、バイバイ。今度は鉄拳やると思います。バイバイ。